たタンっすね。やべえ、めっちゃいい匂いする。でね、携帯スタンドの根っこの部分が取れちゃって、なんか使えなくなっちゃった。これこうやって固定されるんだけど抜けちゃった。で焦げるんですよ。めちゃめちゃ美味しい。味付けはもうほんとオリーブオイルともう塩コショウだけっすね。もう豚タンでももう全然いい。美味しい。めっちゃ綺麗やんね。これで水切りやります。これで1回でも水面を跳ねたら何ます。っていうかさ、シュールじゃね？
はい、全然見えません。いいじゃん。もうすぐ7時なんでご飯の準備をしたいと思います。でお米を1合入れて洗っていきたいと思います。じゃあお米を洗ってこの1合のところまで水入れて自動炊飯していきたいと思います。後から見た水ですね。めちゃくちゃ明るい。寝ちゃった。寝ちゃったよ。おはようございます。今から、火を起こして、たかしちゃんのモーニングでも作りたいと思います。